してる。あ、そこで削ってんだ。本当だね。こんにちは。こんにちは。水晶屋さん。水晶屋さん。はい。ちょっと見せてもらえますか。はい、わかった。ちょっと。はい。今、金さんもらってた。お邪魔します。お、いっぱいあった。なんだこれ。買え。いっぱいあった。おかわりが